戸川日本庭園研究室の戸川です。今回は石の釣り方を紹介します。皆様から一番要望が多かった内容ですので、あえて傷になりますがアスファルトの上で行いました。現場の動画もあったんですが、現場の動画はなかなか分かりづらいということでアスファルトの上で施工しました。本来はですね、当て物をする、バンドをかける、またはワイヤーが傷まないようにですね、シャックルをかけるなどいろんな工法があります。しかしなかなかですね、石の釣り方って難しいもんだと思いますので、今回はこういった内容にしました。鎌瀬石の構造工法につきましては、後ほどまた詳細なものを少しずつ上げていければなと思ってます。この仕事は本来楽しい仕事なんで、ぜひね、皆様にもね、いろんな面で挑戦していただきたいなと思ってます。特に今こういう時代ですからね、なかなか危険な仕事もなくなりました。若い方たちもね、なんかその造園の仕事の本当の楽しさっていうものがね、なかなか理解されない時代だと思います。危険な仕事ではありますが、安全管理をしっかりして楽しさを知っていただきたいと思います。それでは解説に入ります。これはですね、へび口締めまして、センターですね、クレーンのセンターを送りながら立てるという、そういう作業です。センターが狂わないと石がふらつかないという、そういうところですね。この釣り方はですね、天場をワイヤーで締めてます。へび口でここの天井を締めることによって動かなくなるということですね。よくですね、ぶつけたら落ちるぞとか、回ってるのは止めろと言われたんですが、なかなか最初の頃は理解できませんでした。理解できなかったので、あえて何度もぶつけて落としてみたり、それからですね、ワイヤーのへび口が抜けるっていうんだったら、どのくらい回せば抜けるのかということで、何度もね、回して落としたりしてましたね。ですからね、本当の意味で言うと安全管理っていうのはそういうことだと思うんですね。かえってダメなものをやってみるのも一つの楽しみであり、成長につながると思います。これはまたちょっと別な釣り方なんですが、ワイヤーを絡ませてるという釣り方です。いや、本当に私が今までいろんな方と一緒に仕事をしてきまして、この人すごいなと、もう本当に上手な人はですね、なんて表現しましょうか、石に絡ませるというか、角ですね、角に石を絡ませるという釣り方をしてました。まっすぐ釣るということはあまりしてなかったような印象ですね。で、私もこれはよく家でも練習しておりましたので。この後ですね、ちょっとへび口が反対になって下ろすとどうなるかっていうものをあえてお見せします。必ず狂いますので。で、下ろす時ですね、これへび口反対です。これでついて下ろし始めると必ず分かりますかね、ずれるんです。それで落っこっちゃうんですね。ですのでへび口は反対側にしない方がいいと思います。この釣り方ですね、後ほど自宅でやる方法も皆さんにお見せしたいと思います。私も初めの頃はですね、もう何度も目の前で石が落ちて怖い思いをしたので、なんとかうまく釣れないかなと思いまして、若い自分には毎日家で、その当時はね、紐を使っていたんですが、紐を使って釣り方の練習をしていました。こちらはですね、移動の時ですね、移動の時に落ちない方法ということで釣ってます。で、ここでも説明してるんですけどもね、広い方と狭い方、それに対して狭い方、ワイヤーは切れない限りは落ちることはありませんから、ですので狭い方を下にするんです。このワイヤーは切れない限り広がらないので、この狭くなってる方が下がっていれば、これご覧になって分かるようにこう蹴ったりして何度もねぶつけたり蹴ったりして、そういうことをねよくやってましたね。だからよくそうですね、師匠方にもね、これをやったらダメだと言われるんですが、どうダメなのかってことがなかなか理解できないので、それであえてもうぶつける、蹴る、揺らす、落とす、そういうことをよくやってました。こっちの方が狭いと、ワイヤーの止め方ですね、今はあんまりやらなくなったんですが、フックにですね、のの字殺しってよく言いましたけども、のの字を書いて止める方法だとかね、そういうこともやってましたが、今はもうワイヤークリップを使ってます。
でこちらはですね、あえてワイヤーはつないでます。本来はこれはつながないで長いものでやるんですが、分かりやすいようにということでつなぎました。これ重量がないのでそのまま使ってます。しかしこの間ですね、細いバールまたはたるきのようなものを入れておくと外れやすいと思います。でどうしても外れない時には間にですねバールを入れて上から叩くと外れます。こちらの立石なんですが、やはりね、重い方と軽い方、これ斜めにかけてるんですよ。で左側これ重くなってます。ですので落ちないということですね。でヘビ口の天板で締めて止める場合にはこのようにですね先が尖ってるとずれるんですね。この先端で止めますと。ですのでこれはあえて斜めにかけてるということです。これも後でちょっとそうですね、家の中でやってるものがありますので、そこで詳細に説明したいと思います。これ分かりますかね。本来ね、もうちょっとこう斜めにかけていいんですね。斜めにかけて反対側が広いと落ちないということですね。はい、でこれも同じことです。はい、移動の時なんですけども、この狭くなっている方を下にすると、これが反対になるとスルッと抜けてしまうのでね、ここはこういう釣り方で移動するということです。こちらも石を立てます。これは一般的に普段皆さんがやってる方法と同じだと思うんですけども、天井ですね、これは天板が広いので天井へび口をこれは両側から閉めてます。ちょっとね雨が降ってるからうまく滑ってくれるかなと思ったんですけど、何度かね動画を撮ったんですがなかなか滑ってくれなかったんで、これは天井を閉めてるということですね。危険な仕事ですけどね、本当にねこの仕事は楽しいんですよ。やっぱりね終わった後の充実感ってありますね。はい、これをする時には下にかませ石を打ち込みます。ブログを見た方はね皆さん分かると思うんですが、石は基本的に埋めないんです。組むんですね。で下の見えないところでかませ石というのがありまして、それでつなぐんですね。ですので造形的にですね、幅が広くなると思います。こちらはねワイヤーが噛まないように下ろしているところです。これもへび口の締め方なんですが、叩くのもいいですけども大体足で押さえるんですね。でワイヤーを握っちゃいけないっていうことも法律上あるらしいんですけども、基本的にですねやっぱりワイヤーは緩まないように張ってる、これがいいと思いますね。上がる瞬間に叩くということですね。であんまりこれ叩くとねワイヤー傷むんですよ。でシャックル使ってる方もいます。ただそのシャックルは滑るんですよね。だからそういう問題があるので今回はあえてシャックルは使ってません。で石の下ろし方ですね、これやっぱり後から降りる、積む時には先に上がるということです。この後ですね、これ石の釣り方ですね、詳細なものを紹介したいと思います。基本はこれなんですよね。要はまっすぐかけるとずれるんで、こうかけるのが基本的なことです。で要はさっきの説明の補足ですけど、こっち側が下がってれば落ちないという考え方、こっちの方が広くなってるんでこちら側が下がってることによってこれは落ちない。これは逆にこうなってくるとずれてくるんで、こっち側の長さね、広い面を上にしてこっち側の細い面が下がってるという。でこれは立石ですけども、立てた時にここで締めてる、こことここでギュッと締めてるの。これだからあんまりこれワイヤーが太いとここがずれてくるんで、なるべく適度にやるか、ちょっと細いかなと思うぐらいのものの方がいいです。そうするとここがギュッと締まるんで、このワイヤーが太いとどんどんずれていっちゃうんで、ある程度その重量ギリギリぐらいかちょっと細めのワイヤー使った方がいいですね。その時にはここが締まる。はい、でこれが基本的な釣り方で、これも同じですね。ここが締まってるんですよ。こことここで締めてるの。ここで締めてるんですが、さっきの本と同じ方向でちょっと斜めにかけてみて、これが向こうで釣った時に説明したやり方ですよね。ここ斜めにかかってこう直線に対して斜めにかける。これはへび口がきちっと締まってればこれは絶対起こらないです。で気をつけなきゃならないのは、ここが外れることがある。ここが外れたりここがこっちにずれたりすることがなければ、この釣り方がさっきの本の釣り方の釣り方ですね。これわかりますよね。はい、この場合は一番平行なところ、平行な面を
この場合見つけて釣り上げるっていうことですね。まあこの場合だったら大体こことここが平行なのかな。これがこうつぼまってたりするとずるっと抜けたりするんで、やっぱりちょっと向こう側が重いのでちょっとずらして、少しちょっとずらして食わせちゃう。でヘビ打ち締めていいよ。そう、こういうふうにする。でなるべくここが平行だとずれづらいんです。これが極端に斜めになってたりすると落っこっちゃうんで、こういうように平行な面を見つけて釣るのが一つのポイント。あともう一つ締めたい時にはこれをここにヘビ口を持ってくるときちっと締まる。ここがこういうことですね。はい、こうすることによって落ちなくなるっていう、これは平行線を探したらいい。じゃあ次は最後悪い例でいこうか。いいよ、悪い例任した。まず普通に釣ります。普通に釣って、そうヘビ口決めて、まずヘビ口決めるんだよ。釣りました。そう持ち上げます。釣り上げて、そうで最後ね、このね上がる瞬間にクッと上げるんだよね。でセンターの話なんだけど、クレーンなんか使ってる時どうしてもねここでこうやって上げるとこうずるずれてきちゃうの。なんでこのセンターをずーっとなるべく向こうに上げていって、それで一番最後立つ時にクッて上げるとここがピシッと締まるんで、悪い例で下ろしてみて。いいよ。そうでこれが一番悪い例。ヘビ口が逆になってると緩むんですよ。ですのでこれはこっち側で下ろせば絶対に緩まない。だから必ずこっち側で下ろすっていうこと。さっきずらして見せた本番の時と同じです。はい、でこういうね角があるやつはうまくこういうところを利用するといいと思うんだよね。こうか。はい。でここ斜めにかけるの。これを下に入れてここを斜めにかけるの。いいよ。はい。そう決まった。あげます。決まった。これね角に引っ掛けた例なんですよ。要はここの角に。ここに引っ掛けたものとここがかかってるのか、角が、これが一つの例ですね。で次ちょっと下ろして、でもう一つはねこの直線に対して斜めにかける。火を上げて、はい、ここの直線に対して斜めにかける。さっきのとはちょっと違うんだけども、見るのがこうだね。いいよ。はい、いいよ。そうするとここの直線に対して斜めにかけて、この直線に対して斜めにかける。斜めにかかってる。そういうようなやり方ですよね。ここの直線に対して。でさっきのとはちょっと違うんだけども、さっきのはここにこう引っ掛けちゃう。こうしてね、こういうふうにかける方法もある。火を上げて、この場合だとここの角がこう引っかかってるんで、ここがそうするとこれでもう落ちないっていう。でさっきのこの辞書でも分かるように、だいたいこう引っ掛けるか直線に対して斜めにかける。ここがですねこうまっすぐこうやってかけちゃうと、これねどっちかずれちゃうんですよ。どうしてもこっちとかにこうずれちゃうのか、直線に対して直線は。なので直線に対して斜めにかける。そうするとここが直線に対して斜めにかかってるんでずれないっていう、そういうことですね。さっきのこの辞書を釣ったのと同じことです。はい、以上です。最後にですね、私若い時から本当にこの仕事が好きで、毎日ね家でこんなことばっかりやってました。いろんな面でダメだと言われる、これは危険だと言われる、それをあえてやることによって物事ってのは理解できると思うんですね。回ってるのを止めろ、ぶつけるな。じゃあ実際ぶつけたらどうなるのかと。やっぱりね、ぶつけて落ちる、どこまでやったら落ちるのかなと、回ってるのを止めなかったら本当に外れるのかな、そういうことをね徹底してやってましたので、それなりにね釣れるようになったと思います。で本当に我々の仕事は楽しい仕事です。いい仕事なんで、次の世代の方々にねぜひねいろんな面で挑戦していただきたいなと思ってます。後ほどカマス石など詳細な動画を上げたいと思います。ある程度重量があれば田んぼの中でね組んでいるところをお見せしたいんですけどもね、なかなか現場が今ないので、そういうわけにもいかないかなと思ってます。それではご視聴ありがとうございました。